ようございます。住職です。はい、刺身です。はい、よろしくお願いします。だんだんね、息が合ってきましたね。回数重ねてきますからはい、というわけでね、今日もちょっと小話したいと思いますね、はい。まあ、これを皆さん知ってるという方もね、たくさんいるかもしれませんけど、まあ、お寺に行くと仏様がねおられますよね、はい。まあ、いろんな方がおられます、うん。そしていろんなお姿とか、もっと言うと、はい、いろんなポージングをしてます。そうですね。では今日はね、一心寺のご本尊のお姿見ながら話していこうと思います。皆さん画面の方にね、はい、分かりますか、刺身さん、まあ、で向かって左側のお不動様はどんな姿してます。まあ、立ってます、ね、ですね。右側、右側のお不動様は座ってます。そうですね。これが大きな、はい、違いです。いわゆる立像、立ってる像、立像、座ってるのも座像と、はい、言い方をするのが一般的ですけれども、うん、意味があるんですよ。階級とかですか。あ、いやいやいや、同じじゃないですか。同じ不動明王だから。あ、でもそっか、そうですね。同じ仏様なのに2つのポージングがある。あのね、仏様の、あのお心を表してるんですよ。心、そう、座ってる仏様、はい、余裕があります。あの、いつでもどうぞと、はいはい、なんかあればいつでもいいよっていうふうに、余裕を持ってね、うん、仏様の相手のお願いをね、はいはい、聞いてあげるよっていうような、あの、心境です、はい。で、逆に立ってるお不動様とか、はいはい、立ってる仏さんいっぱいいますけど、立ってる人はもう行くぞっていうことですね、はい、もう今まさに行こうとしてるんですよ。なるほど。そう、急を要してるんですよ。はいはいはい、なので仏様の今もう前のめりなのかそうなのかっていうのを表しているというふうに言われています。なるほど。まあ、他の、ね、仏さんいますけど座ってますよね、はい。どんな座り方してますか。まあ、パッと見足を組んでま す, ですよ、ね。あれなんて言います、あの座り方。座禅です。そう、座禅ですね。座禅を組んで言われるんですけど、はい、例えば我々が仏様の前にね、はい、座りますと、うん、どう座りますか。正座かな。正解、はい、ね、正座をしますよね、うん。じゃあ仏様、正座している仏様見たことあります。いや、ないですね。ないですよ。まあ、あるかもしれませんけど、うん、基本的にはないと言われています、うん。座禅組んだりとか不動明王みたいにね、相手足を、ね、うん、膝掛けているお様いるんですけど、正座をしている仏様は見たことないんですよ。なんででしょう。精神統一みたいな感じですか、ね、うん。例えばじゃあ我々正座したらどうなります。まあ、足がしびれるから。そうですよね。仏様もしびれるんですよ、はい、足がしびれるから、ね、しびれるから正座されないんですよ、ね、仏様ね、はいはい、出したら何十年何百年何千年座ってるわけですよ、うん。それが正座でね、何百年も座られてちょっと怪我された時に何百年も正座してたら立てないですよ、ね。まあ、そうですね。それもしびれてしびれてもうおってなるから正座しないと言われてます。ああ、そういうことですね。我々はね、正座してもね、それはもうせいぜいな、ね、1時間2時間でしょう、おそらく普通の人は。そんだけする人もいないでしょ、おそらく、ね。僕みたいなその、ね、お寺の人だったら1時間2時間はありますよ、1日。それは全然あるんですけど、普通の人はね、ないでしょ。まあ、そうですね。もう10分やったら多分うってなると思うんですよ。なりますよ ね。それを何百年とか言われたらもう大変じゃないですか。確かに。なので仏様は正座をしないというふうに言われていますね。非常に分かりやすいです、はいはい。なのでもし、まあ、もしね、正座してるお客様ありますよっていうのがあったら教えてください。僕知らないんで、もしそれを見てみたいなちょっと見てみたいですね。思いますのでね、あの、正座もね、やっぱあれだ、良くないから、まあ、足にも良くないとも言うし、例えば僕がね、このお寺でね、あの、ホームしますけど、はい、基本的にはさせません、正座は。あの、いや、正座してもいいんだけど、うん、もう痺れたらすぐやめてくださいって言いますね、うん。せっかくね、こうお経を上げてね、供養もするけど、やっぱりね、今日一緒に参列している人たちの思いを届けるという、はい、年に1回かなんかなのに足が痛えっつって、その我慢大会とかされても困るわけですよ。あ、なるほど。仏さんもそうですよ。自分のね、せっかくね、息子とか孫が来てるのに足が痛えなっつってこうやってもじもじしてるよりは、まあ、ね、どんと構えて、ね、自分のことを考えてくれてることの方が絶対嬉しいわけですよ、うん。なので我慢大会をせずに、もう自分のね、身内の仏様なんだからね、しっかり気持ちの方をね、切らさなければ怒ったりしないから。もうお坊さんの考え方それぞれですけど、僕はあまり正座を強要したりはしませんので、うん、基本的には楽にして、まあ、それでもやっぱり正座すぐいますけどね、いや頑張りますっていう人もいますね、うん。まあ、それはもう僕はもうその人の、ね、心がけ次第なので無理に正座ダメとは言いませんけど、基本的にはまああんまりそんなにしなくていいですよという話をさせていただいています、はい。ね、仏さんもしてないんだから、みんなもそこまで無理しなくていいですよという話でございます。今日はね、仏様のお姿についてお話しさせていただきました。また次回よろしくお願いします。お願いします。はい。